歩行距離税とは、歩くたびに税金がかかると言われると耳が痛いので、歩くだけで国に貢献できるという前向きな解釈で捉えていただくとして、ホームレスから孫正義まで平等に払うものとなり、格差のない穏やかな税金かなと。